なんで？つったら、まあそれは P に近い D かプラチナさん、リケルさん、そのコインが。コインあるある。結構ある。だからだね。足払いされてねえから。いらない肩書き、汗かき、働き、道徳を栄養。現像するのはな、これが現像。いつだって映画の奥に山手の山手でまた煙を上げる。喉に押すことはノーの。俺のブラックだと枠のブラックだ。喉に押すことはノーの。労働することはなし。わしつかみにする君のハート。進む余裕なんてね、一歩進めば一歩先で。最後目のラッシーならないけどなくてキャッチャッチャッガントそう社長から長官箱入りのピッチみたいにノーペンジランネがこれが各駅停車よ停止線の名人戦一点見つめ揺れ動かぬ視点機嫌よちなんてない念頭に適当に踏み外し転げ落ち転倒しゲイトしうるにしてない人にしてないところの中の世界決めてる大事なエレメントリミット的の時も否めないならいけることまで極めたいよキップアップバイバイに行ってやろうぜみんなで